お、すっごいね、レインボーだよ。これどうする？これがいい。お、これ何？なんだっけ。メイクブラシ。お、見て、でかい。でっかいね。こっちが小さい。おお。おお。チンチラチンのね。チンチラチン。ちょっと痛い。骨や。ふわふわ。ハレママキッズ TV。皆さん、こんにちは。今日はね、もうすぐね、クレアーズが閉店ということで、大好きなクレアーズでね、お買い物したいと思います。イエーイ。それでは行きましょう。これがいい。お、これ何？メイクブラシ。お、あ、かわいいね。お、うん、メイクブラシ。でかい。お、いいね。ここもね、対象だって。これすごい。かわいいね。なにこれ。え、メモ帳なの？えー、すごい。これかわいい。お、キラキラ。あ、なにこれ。お、あ、シュノもいるね。ここが、2個出てるのね。これコスメだね。最近ね、お化粧好きだもんね。うん。あ、シュノも決めた。シュノはこれ何これ、これ何、ね、スプレー、香水。あ、香水なんだ。へえ、どんな香りなんだろうね。まあ、ケースは可愛いね。これか、それにする。あと、ここだと1個かな。へえ、おこれは何だろうね。ん、これは、あ、それも大丈夫だよ。これ香水、これも香水だね。ベリーの香りだって。これは、これもリップグロスだね。まあ、見て、ソフトクリームとかもあるよ。これ何？それにする。シナは香水と、香水、リップグロス。リップグロス、何する？シナ、やっぱりこれにします。これにしよっか、うん、はい。あ、ルカも決まったの？うん、これとこれ。おー、あ、シナと同じ感じだね。うん、ここでね、全部で4つで1000円だって。あ、ペンかな。あ、綺麗だね。何？これ何だろう。これは、え、これ何？レーサー、消しゴムだね。うん、これ。おお、キラキラしに。青にする？シナとピンク。ピンクにする？色違い。色違い。見て、でかっ。あ、でっかいね。こっちが小さい。ねえ。これにする。おー、イヤリング。あ、いいんじゃない？ほら、下もまたいてるじゃん。かわいいね。あ、これプレゼントでさ、ここプレゼントでさ、あちゃんにあげたやつ。あげたね。うん。シナもお揃いで買う？うん。うん。誰がいい？誰に、誰にする？うん。はい、じゃあシナ、このノートでーす。はい、お揃い。誰がいいと誰がいいかな。この辺もかわいいけどね。ほら、スカートとか履いてる、ほら。ほら。あれにする。あれにする。これ。あ、これ？うん。はい、じゃあこの中ね。これ100円だって。へぇ。かわいいね、これ。これかわいい。なんかいろいろ小物がね、入れそうだね。あ、いいね。うん、それは何？メモ帳？メモ帳。こっちもすごいね。本当だ。ギラギラ。ね。あ、カードケース。カードケース。かわいい。これもかわいい。うんうん。うん、なんか小物。小物とか入れてもいいしね。そうだね。なんか面白いです。お財布。あ、かわいいね。うん、あ、落ちたな。すごいね。キラキラ、ウエストコーチ。斜めが、まあこの洋服にはなんか合うけどね。本当だ。カチューシャ、これ。鼻もついてんじゃないの、これ、ほら。かわいい。かわいいね。見て、バレーの。ねえ。あ、本当だ。もうすごいね。レインボーがレインボーだよ。これどうする？この色は使えそうじゃない？ピンクあるから。これはそれにするの？これお父さん使いたいの？いいよ。見て、これかわいい。見て、バンバン。じゃあ、レイが最後はこれを、化粧の筆。うん。ね。せいちゃんと色違う。そうだね。うん。ここもね、100円なんだって。
これいいじゃん、大きいのあった。あ、これさやが選んでたのと一緒だね。かわいいグッズをありがとう。はい、買ってきました。じゃあね、お家に帰って見てみたいと思います。はるままキッズ TV、 ただいまということで、買ってきました。イエーイ、シロが見えない、ね、見えなかったね。テレビー、あ、出てきた。いっぱい買ってきたね。うん、それじゃあ買ってきたもの見ていきましょう。イエーイ。まずは、せーの、よいしょ。私はレイちゃんと揃いの、じゃん、メイクポーチを買いました。お揃い、飴とか、あとラブって書いてあってかわいいポーチです。シノはここにチンチラチンのね、チンチラチンチンチラチンのね、リボンが、チンチラチンのリボンがついているそうです。チンチラチン、チンチラチン。お母さんもね、かわいいからね、欲しかったんだよね。うん、じゃあ、それかわいいよね。あ、いっぱい入るじゃん、いいね。メイク用品入れ替えます。入れ替えます。私が他に買ったものは、じゃん。これはメイクブラシ。ここが紫とか水色とか虹色になってて綺麗なんだよね。これはメイクブラシで、1200円するんだけど、5個買ったからね、半額なんだよね。うん。次はシノ。あった。これ。おお。これ何？クマちゃんとチャンディとアメ。メイクパレット。おー、キラキラだね。すごいね、アメとクマと、これもキャンディーかな。うん、ではリップクロスパレット、グリーンキャンディーだって。開けてみる。うん、開ける。おー、よいしょ。あ、すごいね、ここがちゃんと引っ込むんだ。すごいじゃん。自動でダッチ。こんな顔、こんな感じで、ね、キラキラのリップがいっぱいあるね。うん、じゃあ次は私。じゃあこれ、これはネイルセット。じゃーん。おー、結構いろいろ入ってるじゃん。とか入ってる、うん、ネイルケアセットがね、こんな感じでたくさん入ってます。後ろにさ、お菓子とかアイスいっぱいあるね。絵柄がね、可愛いよね。うん、美味しそう。美味しそう。なんかお腹空いてきちゃった。私は、じゃん、私はカードケース買いました。ここはカードがいっぱい入ります。中はこんな感じ。うわ、すごい、パスケースだね。うん、かわいいポーチになってます。うん、ちょっとした小銭が入るね。これをカバンにつけたりしたいと思います。じゃあ、それでシノこれ、ポーチ、シュシュ。シノが買ったのはアイスクリームボディミスト、体にかける化粧水みたいな感じだね。うん、すごいね、これもキラキラだね。キラキラ、アイスがいっぱい散りばめられています。いくよ。いい香り。あ、本当だ、甘い香り、甘い香りがするね。うん、いいんじゃない。うん、あ、本当だ。あの、こういう匂いです。とてもいい香りがするボディミストです。はい、じゃあこれ、じゃん。おお、あ、これはさっきのシノのと一緒かな。うん、あ、お揃いだね。お揃いだ。お揃い、これはシノとお揃いのメイクパレットです。シノとお揃いだね、柄違いかな。うん、うん、レインボーメカメイクパレットだって。リップグロスだね。開けます。おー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 、開けます。せーの。あ、すごい、自動で開いた。てかもね、こんな感じリップグラスがね、たくさん入ってます。じゃーん、私はポーチを買いました。このね、ハートがついてて、あとここにさくらんぼチェリーの絵が描いてあって、すごい可愛いポーチです。中はこんな感じで、ちょっとした小物を入れられるようになってます。リップ入れとかに良さそうだね。うん、お出かけの時とか使いたいと思います。次はシノ。次はこれ、サーヤちゃんとお揃い。昨日は前にレイカとサーヤにね、お誕生日プレゼントで選んだメモ帳が気になってたんだよね。うん、このピンクのユニフォームをね、選びました。はーい、いいね、鍵付きだからいいよね。うん、じゃん、これはシナにもらったメモ帳です。私はカップケーキ型のメモ帳をもらいました。何お揃いだね。うん、次は私。じゃあこれ、香水。
白と白い。本当だ、色違い、うん、色違い。これもさっきね、シノがね、開けたレインボーボディミストの色違いだね。うん、こう柄はこのユニコーンかな、ね、こんな感じです。はい、あ、いい香り、いい香り。あ、本当だ。私はじゃん、私はイヤリングを買いました。イヤリングとかアクセサリーが4つで1000円だったんだよね。うん、だからいっぱい買えたよ。じゃん、この黄色のクリアのイヤリングにしました。え、かわいい。こういう大きいイヤリング持ってなかったのでこれにしました。夏とかに合いそうだね。2つ目はじゃん、お花のイヤリングにしました。これはかわいいなと思ってこのイヤリングにしました。え、かわいい、かわいい。3つ目は大人っぽいイヤリングにしました。ここにキラキラがついててすごいかわいいです。4つ目はじゃん、水色と白のイヤリングにしました。ここがマーブルになっててすごいかわいいです。私はこの4つのイヤリングを買いました。次はシノ、これ、これはみんなで買ったやつが入ってるかな。これで100円だったんだよね。うん、はい、これは私、あ、これも私の。シノはおばあちゃんのリップクロスをみんなでお揃いで買いました。買いました。私はバレリーナのリップクロスを買いました。シノはうさぎさんのピンク買いました。ここがふわふわの白でかわいい。あ、ほんとだ、ポンポンついてる、かわいい。私はサーヤちゃんとお揃いのバレリーナのリップグラスを買いました。2種類だね。うん、うさちゃんとバレリーナね、選びました。はい、これ元が500円するんだけどね、1個100円だったんだよね。へー、じゃあ次はこれ。お、なにこれ、猫ちゃん、マッサージ。これは猫ちゃんのマッサージ。おー、かわいい。なにこれ、かわいいんだけどマッサージなの。うん、いいね、デザインがね、うん、頭とか肩かなバックマッサージャーって書いてあるから背中かな。あ、背中なんだ。気持ちいい、気持ちいい、気持ちいい、ちょっと痛い、骨や気持ちいい。でもね、これ風とくだけでもね、ほら、可愛い、癒されるよ。あ、ほんとだ、癒されてる、ね、可愛いね。うん、私はアイシャドウセットを買いました。可愛い。使いやすそうなピンクとかブラウンがあるので便利です。ラメットセットになってて使いやすそうです。じゃあ、あ、これ大きいね、大きい、大きいブラシを買いました。ここに大人っぽい絵が描いてあってかわいい。あとブラシも大きい。ここがね、ほら、キラキラになってて、メイクとかがね、いろいろね、デザインされてて色もいいね。うん、じゃん、ふわふわの丸い、綺麗だね、色が。え、かわいい。ここにチラチラ。あ、ほんとだ、ミラーボールみたい。これもね、キーホルダーだね。うん、丸と、ここにキラキラのね、飾りがついています。最後はじゃん、サイヤちゃんとちょっと違うけど、ピンクのメイクブラシを買いました。本当はそれが良かったんでしょ。うん、最後の1個だったんだよね。うん、大きめのポーチに入っているメイクブラシセット買いました。はい、ね、ポーチかわいいね。最後の一個はじゃん、ピンクの口調。お、キラキラだ、キラキラのね、あ、星ついてて、こっちのね、3つ目のね、キーホルダーだね。うん、あ、かわいいじゃん、お靴のね、キラキラのね、キーホルダーです。裏もリアル、本当だ、本物みたいだね。裏みたい、うん、わー、かわいい。リカちゃんにリカちゃんがちょっとでかいかな、リカちゃん、ちょっとハルママということで、今日はね、閉店してしまうクレアーズでね、たくさんね、お買い物をしてきました。はい、楽しかった、ね、このさ、いっぱい可愛いもの可愛くて嬉しい。今ね、タヤとレカがつけてるのもクレアーズだね。うん、クレアーズね、今までたくさんお買い物をしてね、なくなっちゃうの寂しいね。うん、やっぱ可愛いものいっぱい買ってたから。最後まで見てくれてありがとう。グッドボタン。